待たせいたしました。日本海ビューダイニング帰り酒田行き、まもなく発車いたします。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速帰り酒田行きです。途中柴田、中条、坂町、村上、桑川、渥美温泉、鶴岡、余留に停車いたします。全車指定席で自由席はございません。トイレは1号車、3号車にございます。お客様にお願いいたします。車内はデッキ、トイレを含めまして全車両禁煙です。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話の際はデッキをご利用ください。次は柴田に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi Rapid Service bound for Sakata. We will be stopping at 柴田、中条、坂町、村上、Kuwagawa, Atsumi Onsen, Tsuruoka, and Amarume. All seats on this train are reserved. Restrooms are available in cars 1 and 3. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The next stop will be Shibata. 皆様、本日は日本海ビューダイニング帰りへようこそお越しくださいました。担当いたします運転士は西方、車掌は中村です。美しい景色とともに新潟庄内の食沿線のご紹介をいたします。どうぞよろしくお願いいたします。はじめに主な駅の到着時刻と車内のご案内をいたします。途中桑川には11時30分、鶴岡13時3分、終点の酒田には13時27分の到着です。続きまして車内のご案内をいたします。先頭が1号車、一番後ろが4号車です。お手洗いは1号車と3号車にございます。恐れ入りますが、4号車はご予約のお客様以外の立ち入りはご遠慮ください。お客様にお願いいたします。1号車と4号車の展望スペースは混雑を避けるため、長時間のご滞在やカメラを固定しての長時間の撮影はお控えください。展望スペースは譲り合ってご利用くださいますようお願いいたします。売店は3号車にございます。売店ではご予約のお弁当の引き換えやスイーツ、お飲み物、帰りオリジナルグッズなどを取り揃えております。なお本日のおすすめ商品は塩キャラメルパウンドケーキです。こちらは会議の車内限定販売となっております。ぜひお一つお買い求めください。それでは美食と景観が織りなす会議の旅を心ゆくまでお楽しみください。 Welcome to the 会議 Rapid Service Band for Sakata. The Groovy supports your trip. Thank you.お客様に沿線のご紹介です。
帰りが走る白新線、羽越本線は単線、複線の入れ替わりがとても多くある区間です。1号車、3号車、4号車に設置しておりますモニターでは前方の景色をリアルタイムで放映しています。ぜひご覧ください。お客様に沿線のご紹介です。次は柴田です。皆様、日本100名城にも選ばれている柴田城をご存知でしょうか。敵が攻めにくいように山の上に建てられているお城が多い中、柴田城は政治・経済の中心としての役目を果たすために平地に建てられています。屋根の上には3匹のシャチホコがあり、全国にも例がない大変珍しいものです。ぜひ一度柴田城を訪れてみてはいかがでしょうか。まもなく列車の行き違いを行うため停車いたします。行き違い後はすぐの発車を予定しております。ご乗車ありがとうございました。まもなく柴田です。お出口は左側です。羽越線水原新津方面はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。柴田の次は中条に停車いたします。まもなく柴田です。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Shibata. The doors on the left side will open. Passengers changing to the Uetsu line for Suibara and Nitsu, please transfer at this station. The stop after Shibata will be Nakajō. Shibata 駅には4分ほど停車いたします。柴田駅の発車は10時42分です。お乗り遅れなさいませんようお気をつけください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速帰り酒田行きです。次は中条に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi rapid service bound for Sakata. The next stop will be 中条。これより村上駅までの間、帰りスペシャル映像を放映いたします。1号車、3号車、4号車に設置しております。モニターをご覧ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく中条です。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。中条の次は坂町に停車いたします。まもなく中条です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at 中条。 The stop after 中条 will be 坂町。この列車は快速帰り酒田行きです。次は酒町に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi rapid service bound for Sakata. The next stop will be 酒町。お客様に Kairi のロゴの由来についてご紹介です。ヘッドマークにもあるカイリのロゴは
ゆいの精神を形に込めた水引きがモチーフになっています。海里が走る日本海沿線の食文化は、厳しい自然環境の中で人々が助け合うゆいの精神に支えられています。複雑に結び合う水引きは、海と里、和と洋、過去と未来など、この地域のさまざまな面を結びつけ、一つのサービスに込めたおもてなしの心を表現しています。海里のロゴは、海里の車体だけでなく車内のあちこちにも散りばめられています。ぜひ探してみてください。ご乗車ありがとうございました。まもなく坂町です。お出口は左側です。米坂線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。坂町の次は村上に停車いたします。まもなく坂町です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at 坂町. The doors on the left side will open. Passengers changing to the Yone Saka line, please transfer at this station.The stop after Sakamachi will be Murakami. 米坂線はバスによる代行運転を行っております。米坂線をご利用のお客様は、坂町駅前から運転しております。代行バスをご利用ください。この列車は快速海里坂田行きです。次は村上に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the 海里 rapid service bound for 坂田. The next stop will be 村上。お客様に沿線のご紹介です。次は村上です。村上といいますと、魚の鮭で有名な町です。村上の方言で、鮭のことをイオボヤと呼ぶのをご存知でしょうか。イオとは、魚という漢字のウオがなまって発音されたもので、ボヤも魚のことを言う方言です。そのため、イオボヤとは、魚の中の魚という意味になります。村上の人々にとって、どれだけ鮭が大切にされてきたか分かる呼び方です。魚、失礼いたしました。頭から尻尾まで余すことなく使う村上の鮭料理は100種類以上あると言われています。村上へお越しの際はぜひご堪能ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく村上です。お出口は右側です。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。村上の次は桑川に停車いたします。まもなく村上です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at 村上. The doors on the right side will open. The stop after 村上 will be 桑川。
今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速帰り酒田行きです。次は桑川に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi Rapid Service bound for Sakata. The next stop will be Kuwagawa. しばらくいたしますと進行方向左側には日本海が見えてまいります。列車はしばらくの間、日本海を眺めながら走行いたします。ご乗車ありがとうございました。まもなく桑川です。お出口は右側です。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。桑川の次は渥美温泉に停車いたします。まもなく桑川です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Kuwagawa. The doors on the right side will open. The stop after Kuwagawa will be 渥美温泉。桑川駅では停車時間がございます。発車は12時3分を予定しております。駅を出ると目の前に日本海がご覧いただけます。また併設されている道の駅笹川流れでは様々なお土産が各種揃っています。1階のカフェでは地域の名産品を用いてこの春にリニューアルしたカイリスペシャルソフトを、2階の夕日レストランでは地元で採れた天然のもずくを使ったお味噌汁をカイリ停車時間限定で販売しています。またただいまの季節、笹川流れ周辺など日本海側の岩場で採れる岩牡蠣もお楽しみいただけます。手のひらほど身が大きく弾力のある食感を楽しむため生のままがおすすめです。ぜひお立ち寄りください。また発車の3分前になりますと車内放送にて運転士西方による案内がありますので、ぜひそれまでにお戻りください。発車は12時3分です。お乗り遅れなさいませんようお気をつけください。皆様こんにちは。運転士の西方です。本日は笹川流れについてご紹介いたします。笹川流れは日本百景に選定された海岸景勝地です。この先列車は桑川駅から越後神川駅まで名称笹川流れに沿って速度を落として運転いたします。車窓から見える笹川流れの景色をどうぞお楽しみください。また笹川流れは海水浴や釣り、キャンプ、また遊覧船での観光など、列車からでもなく現地に行くことで楽しめます。私も幼い頃は毎年笹川流れでキャンプをして楽しんでおりました。ぜひまた羽越線に乗って笹川流れを現地で楽しんでみてください。桑川駅の発車は12時3分です。発車まであと2分ほどお待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。この列車は快速帰り
酒田行きです。次は渥美温泉に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi Rapid Service bound for Sakata. The next stop will be 渥美温泉。皆様お帰りなさいませ。桑川駅での停車時間はいかがでしたでしょうか。この先の帰りの旅もお楽しみください。お客様に沿線のご紹介です。この地域は近くの山が日本海に沈み込んでできた海岸で、河口にあたるところに集落が生まれました。笹川集落という地名から、この付近の海岸線は笹川流れと呼ばれています。沿線では日本海の荒波で浸食された切り立った岩をご覧いただけます。また3号車売店では、ここ笹川流れの塩を使ったお菓子を販売しております。本日のおすすめ商品、塩キャラメルパウンドケーキも笹川流れの天然塩を使用し、会議の車内限定で販売しております。ぜひお土産等にお買い求めください。ただいま通っているトンネルを抜けますと、笹川流れの海が一番きれいに見えるビューポイントに出ます。皆様カメラの準備はよろしいでしょうか。ただいま最も速度を落として運転しております。少し視線を左寄りに移していただくと、大きな岩山がご覧いただけますでしょうか。どんな形に見えますか。こちらの岩は恐竜岩と言われています。恐竜が頭を下げて水を飲んでいるように見えますでしょうか。この他にも笹川流れの海にはメガネ岩、屏風岩などユニークな名前の岩があります。ぜひ探してみてください。ただいま水平線上に見えている粟島についてご紹介いたします。粟島はその名の通り、海にポツンと浮かんで見えて、泡粒のように小さい島です。自然豊かな粟島は村上市の岩船港から高速船で約55分のところにあります。島では自然体験を行うことができ、穴釣りと呼ばれる魚釣り体験は未経験な方や小さなお子様まで時間を忘れるほど夢中になれます。これからの季節、ご家族や友人と粟島へアウトドアに出かけてみてはいかがでしょうか。皆様、笹川流れの景色はいかがでしたでしょうか。春はドライブ、夏から秋にかけては海水浴やキャンプ、そして冬は日本海の荒波が作り出す波の花など、一年を通して楽しめる名所となっております。お客様に沿線のご案内です。まもなく列車は山形県庄内地方に入ってまいります。庄内地方では在来作物を多く育てています。在来作物とは、親子代々にわたり種の取り方や保管方法、昔ながらの農法とともに地域や農家に受け継がれてきた作物です。そのため生きた文化財とも言われています。
ご乗車ありがとうございました。まもなく渥美温泉です。お出口は左側です。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。渥美温泉の次は鶴岡に停車いたします。まもなく渥美温泉です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at 渥美温泉。 The doors on the left side will open. The stop after 渥美温泉will be 鶴岡。この列車は快速快離酒田行きです。次は鶴岡に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi rapid service bound for Sakata. The next stop will be 鶴岡。お客様に沿線のご紹介です。渥美温泉の歴史は古く、今から約1000年も前、川底から温泉が湧き出したと言われています。地名の渥美は、川を流れた温泉が海を温めたという言い伝えにちなみ、温かい海と書いて渥美と読みます。無色透明で弱アルカリ性の温泉は、神経痛、関節痛、冷え性、疲労回復などに効果があります。江戸時代には戦の傷や病を癒す温泉となっていたそうです。お客様に沿線のご紹介です。列車はこれより庄内平野の中を走ってまいります。庄内平野で作られているお米の一つに、生え抜きという品種があります。生え抜きは、山形県の気候や風土を計算して作られた品種で、山形県以外の地域ではほとんど作られていません。米の食味ランキングでは、コシヒカリと並んで、最も高い特 A ランクを発売以来何度も獲得しています。山形、新潟は全国的にも美味しいお米の産地なのです。また生え抜きは冷めても味が落ちないのが特徴です。あと5分ほどで鶴岡です。鶴岡市では2000メートル級の山々が連なる出羽三山、広大な庄内平野、200種類もの魚が水揚げされる日本海など、変化に富んだ地形と四季がもたらす独特な気候が、地域にたくさんの恩恵を与えています。特に食文化の継承に力を入れており、大切に受け継がれてきた鶴岡の食文化は、日本人が持つ食の豊かさとその原点を気づかせてくれます。鶴岡はまさに食の理想郷と言えるかもしれません。鶴岡でお降りのお客様は、お忘れ物なさいませんようお支度ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく鶴岡です。お出口は右側です。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。
鶴岡の次は余目に停車いたします。まもなく鶴岡です。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at 鶴岡。 The doors on the right side will open. The stop after 鶴岡will be 余目。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速快離酒田行きです。次は余目に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Kairi Rapid Service bound for Sakata. The next stop will be 余目。お客様にご案内いたします。3号車の売店の営業は次の余目までとなります。本日のおすすめ商品、笹川流れの塩を使用した塩キャラメルパウンドケーキも発売しております。数に限りもございますので、この機会にお買い求めください。ご乗車ありがとうございました。まもなく余目です。お出口は右側です。陸羽西線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。余目の次は終点酒田に停車いたします。まもなく余目です。 Ladies and gentlemen,We will soon make a brief stop at 余目. The doors on the right side will open. Passengers changing to the Riku West Line, please transfer at this station. The stop after 余目 will be the Sakata Terminal. Riku 西線はバスによる代行運転を行っております。Riku 西線をご利用のお客様は、余目駅前から運転しております代行バスをご利用ください。この列車は快速快離酒田行きです。次は終点酒田に停車いたします。 Ladies and gentlemen,Welcome aboard the Kairi Rapid Service bound for Sakata. The next stop will be the Sakata Terminal. 列車は最上川の鉄橋を渡ってまいります。最上川は山形県最大の川で、かつては多くの船が内陸部と港のある酒田を結んでおり、農産品や北前船によってもたらされた品物が運ばれていました。山形県で有名な芋煮は最上川の船頭たちによって考案されたという説があり、最上川が経済や文化発展の中心的な役割を果たしていたことが伺えます。お客様に沿線のご紹介です。本日は山が雲がかっており、麓のみとなりますが、まもなく列車の進行右側に鳥海山が見えてまいります。鳥海山は山形県と秋田県にまたがる2236メートルの活火山で、鳥海山固有の高山植物も多く見ることができます。庄内地方では鳥海山の豊富な雪解け水が稲作に使用され、
美しい庄内米を育んでいます。鳥海山や出羽三山が地域の農業と深く結び合い、庄内平野が米どころとして名を馳せていきました。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点酒田です。お出口は左側です。羽越線秋田方面はお乗り換えです。お忘れ物のないようお支度ください。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。 Ladies and gentlemen, we will arrive at the Sakata terminal in a few minutes. The doors on the left side will open. Passengers changing to the Uetsu line for Akita, please transfer at this terminal.Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. あと3分ほどで酒田です。名残惜しくも皆様とのお時間もわずかとなってまいりました。帰りの旅はいかがでしたでしょうか。庄内地方は自然と歴史、文化が見事に調和するエリアです。出羽三山への信仰や北前船が運んだ文化、作物の特性を大切にする農業、さらには特徴的な自然と環境が育んだ庄内地方の魅力はまだまだ紹介しきれないほどたくさんあります。またいつの日か帰りとともにここ庄内においでいただけることを心よりお待ちしております。お忘れ物なさいませんようお支度ください。本日は日本海ビューダイニング帰りにご乗車くださいましてありがとうございました。